二次元において変わった性格のキャラクターが脚光を浴びることがある。ツンデレだってそうだ。突如現れてダントツの人気を誇り、そして今では定着した。でもそれは二次元だから良かっただけのこと。ああもう勘弁してくれよ。なんでだよ。嫌だって言ってるだろ。俺は脚光も浴びたくなければ人気にもなりたくない。そして望んでもいないアイドルになんてなりたくなかったんだ。ヒーローヒーロー探偵団。あんたは何でもできていいわね。こんなに器用なんて誰の遺伝かしら。もともとそういう星の元に生まれたんだよ。知らないけど。本当にあんたは。俺はヒロシ、ロシア国籍、ウラジオストク出身。なんで名前がヒロシかっていうと、これは少し後に話そうかな。親は昔から興味のあることは何でもやってみなさいというタイプだった。だから俺はショップ店員やモデル、中国語教師に翻訳などいろいろ職を転々としていた。そしてやっと最近デザイナーになるっていう夢を見つけたところ。デザイナーは知識も必要だけどセンスも必要だ。だから夢なんだ。すみません、あなたにお願いしたいことがあるんですが、中国に行きたいんです。通訳としてついてきてもらえませんか。あ、いいですよ。詳しく聞かせてください。デザイナーを目指しつつも生きるためにはお金が必要だ。だから翻訳や通訳の仕事は断らなかった。この依頼によって俺が凄まじい後悔をするとも知らずに。こちらの書類に記入して終わったらあそこの受付に渡してください。ああ、わかりました。アイドルのオーディションか。世の中にはいろんな人がいるんだな。俺が通訳として行くことになったのはどうやらアイドルのオーディション会場らしい。その名前も規模も全く知らなかった。だって興味がなかったから。あっちに行った。ほら行くわよ。ああ、こうして隠れて見てるだけで幸せ。また靴がない。こんなの憧れじゃない、いじめと同じだ。両親が整った顔立ちというのもあって俺は学生時代常に女性に追いかけ回されていた。物が当たり前のようになくなり常に誰かしらの視線を感じている。正直気持ちが悪かったし気味も悪かった。好きなら絶対にしないであろうことが憧れという言葉で簡単に美化される。だから人に下手に注目されるのが嫌だったんだ。なのに。ねえ君、出ない？え？人数足りなくてさ、練習生として出てよ。ファンを獲得しないで投票さえされなければすぐに終わるから。ほら、人助けだと思って。ああ、別にいいですけど。よっしゃ、じゃあこっち来て。名前はどうしようか。ああ、僕アニメが好きなんで名探偵ヒロからもじってヒロシで。通訳としての仕事をしていただけなのに突然ディレクターから声をかけられた。そして軽い気持ちで受け入れてしまったんだが、これが間違いだった。いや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 、降ります。困るって。降りたら契約違反で罰金だからね。いいの？そんなの聞いてない。だから言ったでしょ、ファンを獲得しないで投票さえされなければすぐに終わるの。君はファンを獲得して投票されちゃったんだから、もう後戻りはできないの。この人最初からそのつもりで。なんと俺はアイドルオーディションに参加して多くの票を獲得してしまったのだ。さらに順位は上位。どうしてこうなったのかは大体想像がついている。上位になりましたが、ズバリ今の気持ちは？僕通訳でここまで来たんですよ。俺顔もそこそこだし参加してって言われて参加したんですけど、ちょっと後悔してます。俺に通訳を頼んできた人はすでに落ちているし、正直俺はアイドルにはなりたくないから早く帰りたかった。こうなったらあからさまにストライキしてやる。それからは必死だった。この番組を見ている視聴者たちに俺はアイドルをする気がない、アイドルにふさわしくないと思わせるためにいろんな手を使った。いやー、今までに見たことないタイプですけど、ヒロシさん人気ですね。はあ、みんなには申し訳ないけどここまですればきっと俺は帰れる。おい、嘘だろ。なんでだよ、なんで順位上がってんだよ。おかしいだろ。俺選んだやつどうした？今まで何見てきたんだよ。選ばれないようにいろいろやってきたはずなのになぜか票が増えている。一体どうしてこうなったのか皆目見当もつかない。いや、絶好調ですね。どうやら情報によるとヒロシさんには100万人ものファンがついているらしいですよ。100万？まさか。
逃してくれ。怖すぎる。だって僕は離れたいのに離れられない。もう終わりにしよう。愛してるよ。バイバイ。ははは、じゃねえよ。ファンに言いたいことは？国に帰りたいので応援しないでほしいです。僕の夢はデザイナーになること。僕はファンのみんながデビューしないって選択を尊重してくれると信じています。節度をわきまえられる人たちだと信じてる。正直デビューしようとしている他の参加者にかなり失礼なことをしている。みんなは一生懸命やっているのに、俺だけ一切頑張ることをしていないのだ。なのにトップのランクを言っているなんて、参加者からすれば面白くもなんともないだろう。だからなおさら帰りたかった。なのにもうやめて、帰りたい。俺はホームシックになっていた。なぜならこの決勝に進むまでの3ヶ月国に帰れていないのだ。俺に依頼してきた本人はすでにブチギレながら帰国している。決勝まで来てしまったという現実が恐ろしい。このままデビューしてしまうのでは、そう思ったが、決勝に進んでからファンがピタリと俺に投票するのをやめた。やった、やっと解放される。もっと早く解放してくれればよかったのに。最後の最後で持っている節度を発揮してくれたらしい。こうして俺は本来の予定よりも随分長い中国生活を送ることになってしまったわけだ。ファンに応援してもらえたのは嬉しいけど、本当デビューしなくてよかったよ。うわー、やっぱり地元最高。この動画がいいと思ったら高評価とチャンネル登録をして待っていてくれ。では次の動画でまた会おう。ヒロ探偵団。